きまして熊本市議会を代表していただき、熊本市議会議長光永俊博様よりご挨拶を賜ります。今日は本当に寒い中、また足元の悪い中にこうしてたくさんの方に来ておりまして、本当にありがとうございます。この熊本の春の1の開催にあたり、この経済委員長の課題、委員長ほか、またたくさんの市議会議員の先生方が今日はお見えであります。また県議会の方からも先生方本当にありがとうございました。お礼を申し上げたいとそう思っております。熊本市議会を代表いたしまして、先ほども言われましたけども、一言ご挨拶を申し上げたいと思っております。まずもってこの植木市が熊本植木市振興会をはじめ関係各員のご尽力により盛大に開催されますことを衷心よりお喜びを申し上げます。長年の歴史を誇る熊本春の植木市が本州の貴重な春の風物詩として魅力の向上の発信は大きく寄与するものと確信いたしております。私ども市議会といたしましても、観光立市熊本都市宣言を決議するなど、市民の皆様と一体となって熊本らしい個性豊かな観光都市づくりのために最大限の支援をしてまいる所存でございますので、皆様方のご理解とご協力をよろしくお願いを申し上げます。この会場は以前はゴミ捨て山というようなことで呼ばれておりました。今は憩いの森ですかね、そういった形で呼ばれておりますけども、本当にそういった面でこのパークゴロゴロ町など市民の憩いの場にするということでありました。このような綺麗な整備、このような綺麗に整備された多くのところにご来場者の皆様が本当に大成功して来てもらっております。こういったことも本当にこれは皆様のおかげじゃないのかなと思っておりますし、関係者の方々のご理解の賜物ものではないのかなとそう思っております。私も地元出身として本当に5年の熱くなる思いであります。最後になりましたが、熊本春の植木市のますますの発展と関係者の皆様方のご健勝とご多幸を申し上げまして、お祝いのご挨拶といたします。平成28年2月1日熊本市議会議長光永俊博、今日は本当におめでとうございます。